私は自分の好きな生き方をしていると必ず邪魔をする人が現れるということを知っています。私は好きな生き方を追求すればみんなと違うことをするようになるということを知っています。私はみんなと違うことをしている自分をおかしいと思う必要はないんだよと自分に語りかけています。私はみんなと違うことをしている自分を恥ずかしいと思う必要はないんだよと自分に語りかけています。私は他人から邪魔をされても好きな生き方をやめる必要はないんだよと自分に語りかけています。私はみんなと同じになることより自分を大切にすることを選びます。私はみんなに合わせることより自分を幸せにすることを選びます。私はみんなに気に入られることより自分を楽しませることを選びます。私はみんなに嫌われないことより自分を喜ばせることを選びます。私はどれだけ他人から邪魔をされても自分の好きな生き方を貫いていきます。